はい、今回はフィアット500X とジープレゲネードに試乗してきましたので、そちらの方お話をしていきたいと思います。それではね、まずフィアット 500X の方からお話ししていきたいと思います。で、この車ですね、乗ったのがですね、FF です。 FF の 1.4 のターボの、6速のデュアルクラッチトランスミッション、ね、オートマを試乗しました、ね。これまあね、デザイン見て分かる通り非常にこれね、かっこいいですよね。かっこいいです。フィアット500をうまく大きくしてね、まとめたデザインになってますね。ね、ですね、非常にデザインもかっこよくてね、これ楽しみにしてきました。ね、で、内装もですね、まあ、非常におしゃれです。さすが、イタリア車です。隙がない。ね、シートも、ね、これは外見ですね。カタログもこうちょっとね、おしゃれですよね。レディーガガのようなね、非常におしゃれ、ね、内装こうね、かっこいいですよね。非常にデザイン性が高いです、ね。もう見てるだけでちょっと惚れ惚れするような内装ですよね。モケットでもこうね、いいですよね。で、まあね、乗った感じどんな感じかと、ね、意外とですね、乗った感じは意外と普通なんですよね。普通です。やっぱね、デザインはすごくね、非常に優れてるけど、乗った感じ、まあ、フィアット500のね、普通のやつはちょっと癖がありますよね。けどこれはまあ、なんで、よく言えば、普通というか、安定してるというか、ね、真面目に作った車ですね。イタリアっぽくないというかね、そんな風に思いました。で、やっぱね、デザインもやっぱそのミニなんかだとね、クロスオーバーっていうとちょっとミニらしくないなと思うのね、これはフィアット500らしくね、非常に面影がありますんでね、いいけども、なんで逆に言うとそれね、それこそ国産車から乗り換えるなんかっていう人は非常に違和感なく乗り換えると思います。なんで意外と普通の車でした、ね、乗った感じがね、そんな特別癖がある車ではないです、ね。この1400のダウンサイジングターボもとこのデュアルクラッチも、そうですね、そんなギクシャクもしないし、フォルクスワーゲンほどよくできてないような感じもしたけども、まあそんなにまあ普通というかね、普通によくできたね、エンジンとトランスミッションだと思います。はい、じゃあ次ですね、次はですね、ジープのレゲネードですね。でこちらはですね、2種類試乗しました、ね。1.4 のターボ、ね、これも6速、デュアルクラッチトランスミッションです。要はこれとこれは兄弟車なんですよね。ですんで、同じですよね、6速のデュアルクラッチトランスミッションのね、オートマですね。で、こちらの場合は、4駆でもこの1400の、ターボですけども、こちらの場合は4駆はね、2400の、デュアルクラッチじゃなくて急速 AT の普通のオートマになりますね。こちらのね、車はね、まあ
コンタの板ってこうね、アメリカ社らしいというかね、カタログもね、そんな風なカタログになってますね。はい、で、まあ内装がこんな感じですかね。うん、だって逆にあの内装なんかはあのちょっと癖があるなと、ね、感じはしますよね。ちょっとねイタリア車のように、スマートなおしゃれじゃなくてね、まあアメ車らしいというかね、そんな感じのね、内装になっております。で、乗った感じはどうだったかというとですね、まず1400のね FF 乗った感じなんですけども、ちょっとねあのボディがですね、これあの1400キロあるんでやっぱ重たいですよね。重たいね、やっぱその出足ですよね。走っちゃえばまあなんとかいいんですけども、あのゼロ発進というかね、止まってからスタートするにちょっとこう重さを感じるかなと、ちょっともたつくかなと、ねいうことで、フォルスワーゲンのゴルフのようにスーッとね、いくらデュアルクラッチでも気持ちよく加速するっていうのが若干なかったかなと、ね、まあしょうがないですね、ボディが重たい、こっちは SUV ですので、ね、思いました。で、次は乗ったのが、2.4 ですね。2.4 の 4WD に乗りましたけども、2.4 の 4WD は、まあさすがジープですね。非常によくできてました。なんで意外と私、ダウンサイジングターボが、メインで行ったんで、ちょっとびっくりしましたね。この 2.4 の、急速オートマがね、出来が良くてね。はい、それでね、ちょっと価格の方を言うの忘れましたけど、これがですね、例えばフィアット 500X でいくらぐらいかっていうと、そんな高くないんですよね。フィアット 500X、ここにありますね、282万6200円とかね、307万8000円とかですね、まあ、300万円前後ですね。4駆になるとちょっと高くても、まあ、それでも334万8000円ですので、まあ、国産車とそんな、ね値段が変わりません、ね、ですので、まあ、このデザインだけでも非常に、買う価値があるかなとね、思いました。非常におしゃれでね、内装と外装がね、さすがイタリア車と、ね、いうことですね。で、こちらのレゲネードの方はまあ同じぐらいですよね、まあ、若干レゲネードの方が高いですね、297万からですね。で、2.4 のエンジンになってくると、345万6000円ですかね。まあ2台とも、まあ、300万円前後から400万円弱でね、買えるぐらいの値段のね車です。で、まあ、結論から言うとですね、この2台ね、どうだ、私が思うには、まあ確かに、ね、デザインはねちょっと圧倒的にこっちのフィアットの方がいいんですけども、ただこの 2.4 のエンジン非常に良かったんで、できればね、こっちのフィアット500に、こっちのレゲネードの、2.4 の4、ね、エンジンと 4WD システムがねあったらいいかなとね、そんな風なに思いました、ね。なんでちょっとねこのレゲネードのデザインがね、ちょっと中途半端かな、なんか乗用車のようなね、まあライト黒感のようなね、ですんで、まあこれが例えばジムニーね、なんでまあ本当のジープですんで、
ラングラーのね、アンリミテッドみたいな格好をしてたらね、非常に良かったんですけどね、なかなかこのデザインっていうとちょっと中途半端ですよね。ですのでなかなか厳しいかなと思いました。なのでこれだとどうでしょうね、ジムニーと同じ値段で、例えば、ジムニーが4ドアが出たとしても、やっぱジムニーにちょっと負けちゃうかなと、ね、いうふうにね思いました。はい、じゃあ、それでは、今回の動画は以上になります。